どうもこんばんは、約90分前まで、京都で本番をしていた大熊と申します。よろしくお願いします。今夜も始まりました月に1回の演劇情報ポータルネットユースト番組、本番直前地域の宅飲みでございます。ちょっとね、配信がちょっと遅れたんですけど、まあ幸いにも出演者の方々がちょっと遅刻しているようなので、よかったです。で、先にですね、この時間を利用して一撃屋のですね宣伝させてください。まずこちらでん、劇団一撃屋勝手に秋の演劇祭りということでですね、9月に、シャドートラフィックという私大熊龍太郎が作演出をします作品を ABC ホールでやります。そして10月にですね、うちの劇団員の竹村という、まあ、今日この後の、公演紹介でも何度も出てくるであろう竹村がですね、編集します一人鬼というやつが、大手院であります。このですね一人鬼というやつがですね、アクションだけでやる60分の芝居なんですけど、これですねキャスト募集をしております。キャストとですねアクションモブという、まあ、縦舞台みたいなやつをですね、若干名募集してますので、これをねよかったら、募集してください。もうこれねカメラ遠くて何のこっちゃ分かんないと思いますけど、なんかこういうチラシがありますので後でバーッと近づけたいと思います。はい。でですね、あと僕がですね演出してですね、今医薬に出てる福谷特命劇団の福谷君が脚本を書いている、あずさみこシーコの無謀な賭けというですね、公演をですね7月の1、2、3とアカルスタジオという難波にあるスタジオで公演しますので、これもまあよかったら見てください。これ全部ね一撃屋のツイッターやらホームページやらに載ってますので、まあチェックしていただけたらなと思います。しかしそれにしてもなんか遅いな、今日のゲストの皆さん。あ、ちょうどええ時間に来たわ。いらっしゃい。あ、いらっしゃいませ。どうも。いやどうも。こんにちは。どうも。どうしたら。いらっしゃいませ。どうぞどうぞ。いやー、よかったよかった。ちょうどいい時間です、そろそろと。いやー、ありがとうございます。茶番に付き合っていただきました。めっちゃ軽装。本当にね、今日は、よろしくお願いしますね。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。事故ばっかりですね。ちょっと最初にですね、ザザザーっと紹介させてください。乾杯の前に。はい。はい。はい。じゃあ、向こうからね、向こうから、劇団未来のですね、池田かな子さんでございます。はい。よろしくお願いします。それからですね、そこからこのお二人、無名劇団からですね、島原夏美さんとですね、今井桃子さんでございます。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして劇団外川小町のですね、新谷義久さんでございます。よろしくお願いします。で、劇団塩湯の小原翔平君でございます。はい、よろしくお願いします。で、その塩湯に出てるんだね。そうなんです。はい、はい、で、塩湯に出ている劇団パッチの岩崎君。お願いします。お願いします。声出てるね。いいね、出てるね。というわけで、まあ宣伝の前に乾杯しましょうか。はい、はい、じゃあ何飲みましょうか。やった。ハイボールとかいろいろありますけど、何飲まれますか。私ウーロン茶。ウーロン茶。あ、じゃあそっちそのね、なみなみ茶さ。おお、でかい。おお、多分ぐらい。なんか何これ、なんか皆さん指定してるやつがあるんですか、ね。いや別にないです。あ、ないんですか。何もない。じゃあ何でもいいです。じゃあどうぞどうぞ。これこれ。行ってください行ってください。しんちゃん、前すみませんね。僕ですか。僕はレッドブルいただきます。あ、レッドブルどうぞ。あ、これこのままいいよ、もう。あ、まじですか。いただきます。うん、なんで、レッドブルまだありますけど。おお、大丈夫です。じゃあ、何しましょう。何でもいいですよ。何でもいい。じゃあ、これいただきます。あ、どうぞどうぞ。あ、ビールどうぞ。素晴らしい。素晴らしい麦茶だよ。あ、そう、素晴らしい麦茶。いいですよ、いいですよ。すいません、すいません。すいません、今、ちょっと麦茶にして。全然いいですか。はい。すみません、手尺で。はい。いっちゃってください。もうそのままいっちゃってください。はい。はい。はい。では、とりあえず乾杯しましょう。はい。はい。お疲れ様でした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 。本番前ですから。今日も稽古やらね、本番やらありましたから。そうですよね。割と皆さん稽古とかした帰りなんですかね、これは。そういう人が多いですよ。ああ、美味しいよね。クソうまい。僕、2ステ終えてきたんですよ。あ、クソうまい。ギアで。ギアで。お
疲れ様です。お疲れ様です。ソーラは何時だったんですか？夜の会議は。7時会議。あ、7時会議ってことは。もう本当に。おお、終演して15分で。メイク落として。メイクとシャンプーとして。はいはいはい。落としたで、ダッシュで。あの電車乗って、はいはい、これ駆けつけて、はい、まずやることはビールを美味しいですね。いいじゃん、最高じゃないですか。うん、じゃあすいません早速、はい、ちょっと公演をね紹介していきたいと思います、うん、というわけで、うん、もうですね、はい、来週に迫っております。おまずは無名劇団さんよろしくお願いします、はいはい、チラシ1枚いただきました。お願いします。はい、では無名劇団さんですね、無名校でいいですかこれ。あ、そうです、無名校機械っていうですね、はい、なんとも秀逸なタイトルです。秀逸でしょ。無名校機械ってめっちゃかっこいいじゃないですか。博士試験鬼の爪みたいな。こちらはですね、そんなことない、藤沢周平ですね。こちら6月、10、11、12、金、土、日と、はい、これスペースドラマですね。そうです、大手に舞台入りしたスペースドラマ参加作品で、去年、はい、あれです、優勝したんですよ。ありがとうございます。この辺でしたよね。そうなんですよ、はい、で、それの、まあ共同プロデュース枠を勝ち取って、その共同プロデュース公演でございます。そうなんですよ、はい、これは、どんな公演なんですか。ですね、前年度撮らせてもらったのが無名校雨傘っていう作品をしてて、何かそうでしたね、そうですよ、何かっていうと川端康成の雨傘っていう作品があるんですけど、はいはいはい、それをその現代社会と掛け合わせてちょっとだいぶアングラ寄りなんですけど、の作品でちょっとわけわからん感じのことをしたんですよ。それがちょっと良かったねって言っていただいたんで、はい、味を占めて次横光リーチの機械っていうもっとわけわからへん作品で第2弾ということで、だから無名校って作るんですか。あ、そうなんですよ、シリーズ系だし、無名劇団の無名劇団ってでもさ、はい、実はキャリア長い。あ、そうなんですよ、実はこれね、ロジックじゃあ、そうですよ、裏があるんですね。裏がありまして、実は劇団自体は2002年に結成されてるんですよ。2002年に結成されてまして、で2009年までずっとやってて、で一番最後の公演が聖火小劇場って今もなかったんですけど、あっこでやった作品で戯曲賞を取った作品をやらせていただいたんですけど、それでまあその時の作演やった中条が飛びまして、はい、5年間飛びました。結構公表してるんで、ね、で、まあ、5年間球団に陥ったんですよ、はいはいはい、で、まあ、その5年間球団してもうこれ解散ちゃうかっていう感じになったんで、はい、もうメンバーもほぼほぼ変わってて、はい、だからその20代半ばが平均年齢24歳なんですけど今、だからほぼほぼメンバー変わってて、まあ、でも劇団名だけはあり、で私は球団前と今両方いるんで、あ、そうなんですね。そうなんですよ、で中条もまあ帰ってきまして、はい、あ、そうです、しっかり帰ってきまして、で、まあ、一緒にやってる感じなんですよ、はい、です。そうなんです、そうなんですよ、だからもう言うたらもう2年目っていうか劇団としてはな、2年目とか3年目のあれなんで、うん、ね、一応もうだいぶ入れ替わって、そうそうなんですよ、だ だいぶもう、はい、なんでまあ若手劇団のそうです、バリバリ若手ありますけど、はい、ちなみにね、はい、ご存知かもしれないですけど、はい、その中条さんはうちの親父と職場が一緒だったらしいです。親父と後輩ってことですかね。そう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 、すごいですよね、よく言ってる、中条って知ってるかってある日言われたよ。知ってる知ってる。これまたねめっちゃ変な縁なんですけど、はい、僕らが枚方でしか公演した、白方でしかやってなかった頃に、ラジオドラマ番組を地域 FM でやらせてもらったんですよ。その時に中条さんが何かの縁で来て、で何本か台本を書いてくれた時期があったんですよ。めっちゃ面白いですよ、1、2本、で中条さん、あ、どうもどうもっつったら、ある日うちの親父から中条さんっていう人がちょっと俺の後輩なんだみたいな、で劇団やっとるらしいぞ、お前も頑張れよみたいな。やばいで、それで、そうですね、変なね、感じに実は知って、一回その時も見に行きましたし、僕。へ、ね、じゃあこれそんな、さっき言った説明で言うと、意味わからん
意味わからんそうですね、こう、そうですね、話の軸はその横光リーチの機械を踏襲してて、もともとの作品がわけわかんないんで、うん、でわけわからへん作品にそう現代問題ぶっこんできてるんで、よりわけわかんないんですけど、むちゃむちゃですよね。中条はそのトラウマになるような作品にしたいみたいな見てる人がそうそうですね、やし、やってる人やってる側も、やってる側も二度とやりたくないっていうぐらいの打つ作品にしたいっていう打つ作品だいぶ、そうですね、だいぶ打つやな、もうそれが目標って言ってたんで、うん、それが目標って言って誰一人救われへん話打つ、打つとしたものが好きという人は一定数いますからね。あ、そうですよね、でもそれを信じてちょっと打つ打つとして打つ打つとしていきたいなと思って。結構京都でも有名劇団の名前は結構みんな知ってて、本当ですか。ペドラはあの京都の人間、あ、京都の劇団でも京都の話なんです。京都の人たちからはスペドラが毎年あって、それは割とみんな注目してたりするので、あ、去年はそうだ、有名劇団がみたいなこと言ってたから、割とみんな興味があったりとか、興味がだって努力クラブと、そうです、努力クラブと笑いのない方が知らせたりとか、そういうところがあったと思いますね。いやでもこう聞くことには聞くけどね、みたいな感じでバリバリに人気ないんですよ、本当に。バリバリに人気ないんですよ、本当に。あの集客がもう半端じゃなくピンチで、はいはい、やばいですピンチで、そんなね、この無名国機械ですけれども、はい、マンダラアーティストとのコラボによる舞台美術マンダラってあのマンダラですよね。あのマンダラです、あのやばいな、やばいんですよ、舞台美術からして頭がちってくるやんでる、やんでるよ、お前ら。ミュージシャン、これ、おっかさん。あ、そうなんですよ、これあのロックミュージシャンの方で、はい、あのこれも縁なんですけど、その聖火小劇場に最後にやった公演の時に、あの全曲音楽作ってくださった方が今回もう一回、いやーすごいです、原点回帰ということで、はい、というわけで、その結構そのマンダラが美術やわ、そのね、なのにロックやわで、割とこう顔にちなあの内容な匂いがしますが、はい、実はこの公演ですね、うちの、先ほど言いました劇団の竹村慎太郎がですね、そうなんです、出てるんです。そうなんです、無名劇団さんにはちょこちょこうちの竹村出させていただいてて、そうなんです、本当に、ありがとうございます。本当に本当に竹村はいい感じですか、どうですか。いや本当に最高ですね。最高ですか。めっちゃお世話になってるから。めっちゃお世話になっている、はい、ありがとうございます。めっちゃお世話になってます、本当に。もういやでも本当にね、竹村よろしくお願いします。申し訳ないです、本当に。そうですか、え、じゃあ頑張ってらっしゃいますか。なんかね、もうね、竹村さん忙しすぎて。そうですよね。あのうちの本番終わってからそっちの稽古行ったりとか。そうですよね。すいません、もうね。いや、まあ、すいません。こちらこそすいません。どこやねんみたいな劇団のやつ。どこやねん。まあね、無名劇団。確かに。いやいやいや、でもまあ、とはいえ、あの、あれです。去年のね、その演劇祭の覇者ですから、ね、あのぜひぜひ、見に来てください。こちらですね、6月10、11、12、金、土、日とですね、6ステージ。ございます。金昼もありますもんね。そうです、金昼もあります。はい、チケットが前より2,500円。なんとですね、これ高校生は無料でございます。すごい。そうなんですよ。スペースドラマは、はい、スペースドラマは、はい、全劇団無料なんですよ。そう、高校生無料、こんなことはないですよ。そうですよ。ぜひ、あの若き、才能をね、見に行ってほしいなと思います。はい。で、まあまあ、なので、あの大手院舞台芸術祭ということで、会場はシアトリカル大手院でございます。はい、チケットは、なので、まだまだ。はい、あります。はい、バリバリになります、ね。バリバリになります。はい。はい、今、一力屋のツイッターとかにも、あの公演情報流させてもらって、いやー、ありがたい。見に来てください。ぜひ見てください。お願いします。はい、お願いします。はい、あ、すごい。あ、はい、おー、すごい。しかしらね、あっといてシステムです。かっこいい。なるほど。いや、すごい。あの、全然食べてくださいね。お食べとか。めっちゃいっぱい、かき餅とかね、食べてください。そうっすね、やつあし、やつあし、いや、やつあしあるな、やつあし食べたい。いや、はい。あ、おい、あれ、お、おはようございます。あ、いや、まだ聞こえてないと思うんですよ。いらっしゃいませ。おはようございます。あ、どうぞどうぞ。あの、あ、どうぞどうぞ。こんばんは。お構いなく。お邪魔します。はい、ですね、ちょっと、
あ、大丈夫、いいな。実は本日もう一人ゲストがいまして、ただいま到着されました。ちょっとこっちへ寄れ。はい、はい、でも、岩崎君がもう見えなくなって。はい、で、顔出してみて、はい。岩崎君ちょっと。いえ、そんな上とか、いいっす、いいっす。上とか上とか途切れちゃう。片岡自動車工業の片岡100万円さんから。よろしくお願いします。お願いします。おばさんの横に、僕の横にいてください。片岡さん、遅れちゃって。いやいや、お久しぶりです。ご無沙汰します。ご無沙汰します。何か飲みますか？あのソフトドリンクで。ソフトドリンク、すいません。じゃあお茶かレッドブルーか。レッドブルーってソフトドリンク。あ、ソフトドリンクですか。ソフトじゃないですけどね。あ、まあ、お茶で。お茶でいいですか。じゃあお茶、それ綺麗なやつ、はい、麦茶かウーロン茶か。麦茶で大丈夫です。麦茶で大丈夫ですよ。あ、ありがとうございます。はい、お疲れ様です。じゃあどうも、乾杯しましょう。はい、はい。あ、じゃあ、ここにいます。おい、朝とは、ミスが。はい、来た、直後で。あ、すいません。いえいえ、じゃあ、お疲れさまでした。お疲れさまでした。お願いします。よし、ありがとうございます。お久しぶりでございます。お疲れさまでした。はじめまして。はじめまして、誰が誰か分からないんですけど、ちょっと今後、ちょっと続きを行きます。はい、よし、次ですね。はい、このあと、もうここもうここでございます。はい、6月の3週目3週目ですね。24から26ですか。はい、3週目でございます。劇団しようよですね。はい、こっちを向いて緑という声でございます。はい、はい、全然見えへんじゃないですか。これがですね、はい、ですね、なんと、はい、もう開館してるのかな。開館してます。開館今年の1月からですね。そうか、ダウンスとかやってたね。そうです、そうです。こちらロームシアターの、はい、京都オープニング記念事業。そうなんです。ロームシアターの、まあ、はい、そのコケラ落としシリーズ。まあそうです、1年間かけていろいろそうやってる中の1個っていうことなんですよね。はい、というわけで会場は、はい、ロームシアター京都のノースホール。ノースホールですね。はい、はい、これは、はい、なんだ、6月の24金曜日、はい、25土曜日、26日曜日の、計5ステージございます。そうですね、はい、はい、今月の京都枠ですね。そうですね、はい、京都でやらせてもらってるんですけど、そのロームシアターっていう劇場が京都で新しくできまして、はいはい、これ大ホールが1200人、中ホールが800人で、まあ、一番ちっちゃいノースホールでやるんですけれども、そこは200人ぐらいなんですけれども、ちっちゃくても200人だよ。そうなんですよ。京都ではこれぐらいの規模の劇場は、まあ、あまりこうないので、まあ、そこに進出するっていうことでちょっと僕たち決まってて、で今日この、まあ、劇団しようよを京都やってるんですけど、今日劇団パッツの岩崎くんに来ていただいたのは、はい、今回まあ出ていただいてるんですよね。はい、100円で、はい、はい、でも岩崎くんとまあ私大原がこう出会ったのも元々はうちの、はい、一撃屋のです ね、うん、ですね、去年やってたマッシュアッププロジェクトっていう会の一つで、はい、ヨーロッパ企画さんのね、はい、そうですね、 Windows 5000をやった時に2人に、はい、ゲストで出てもらったんです。そうなんですよ、はい、そこで出会ってもしめしめということでこう、ね、出てもらったというふうなことなんですけれども。そうですね、あんまり京都の芝居ってね、その大阪の方にこう、ね、知ってはいるけど見に来てもらわないっていうことがあったりとかするまあまあ、ね、逆もしっかりです。そうですよね、だここをちゃんとこう大阪の人が京都のやつ見に行ったりとか、京都の人を大阪の見に行ったりとかってやっぱしていきたいなっていうところもあるので、なんかね、積極的に大阪の人とかとやりたいなっていう。あの、まあ、僕はあの京阪沿線で生きとし生けるものなんですけども、京都は実はね、うん、案外近い。そうですよね、ですよ、うんうん、案外パッと行けるので、うんうん、まあ本当に思い立てば行けるはずなので、うん、はい、よかったら来てください。これはチケットはまだまだ。そうですね、まだあるので、ぜひちょっと5ステージですが、はい、はい、ごめん、さっきちょっと聞くの忘れちゃったけど、はい、これ上演時間は、あ、上演時間は今のところ100分なので、1時間半から2時間ないぐらいだという感じですね。どんな話なんですか、こっちを向いて緑。まず劇団しようよはいつも生演奏をやってるんですよ。そうですね、劇団員がに吉見さんという方が、音楽の方がいらっしゃる。作家演出家の大原とそのミュージシャンの吉見の2人で旗揚げした団体で、初め俳優はいなかったんですよね。でそこからまあ徐々に劇団員が増えたりとかしていったので、まあ、ともかくこう
生演奏が聴けるっていう劇団なので、まあ、そこが一個ポイントなのと、今回はでもどういう話なんかね、でもちょっとそうです、ね、ミステリーのようで、サスペンスのようで、う SF のようで、そうでも全然違います。全然違うの、全然違います。説明としてはいまいち。パニックみたいな演劇になるかなと思って、結構劇団師匠って、なんかこう、ふわふわしてる、優しい、こう、あやいや、なんか濃い芝居。そう。なのが、今回は結構ガラッと変わるかなっていうところなので、あ、そうなんや。ちょっと劇団師匠の、まあ、自分も自分をこう今、覆してるっていうところなので、ちょっと面白いのができるかなと。岩崎君的にはどんな感じですか？そうですね。僕もあの、うん、初めて、あの、塩さんの稽古場で稽古してみて、はいはい、塩さんらしさも残りつつ、塩さん、塩与さんらしさっていうのがなんか、すがすがしい、はいはい、ほんわりっす。ほんわり、はい、分かるよ、意味分かるよ。や柔らかい、柔らかい感じなんですよ、すごく。ほんわかとふんわりが混じってる。ほんわり、ほんわり、柔らかい感じで。で、まあ本当に吉見さんの生演奏も劇中でありつつ、すごくかっこいいお芝居かな。かっこいい、はい、ほんわりとほんわりほんわりもするんですよ。あ、僕が稽古しててほんわりするなと思うんで、これ見たお客さんもほんわりするんじゃないですか。ほんわりみんな知ってるみたいな。さっき今大原さんが、まあ、本当にサスペンスとか、本当にパニックとかいろいろ怖いことを言ってましたけど、最終的にはほんわりするのではないかなと。あ、そうか。演出が言ってることとちょっと違う。いや、演出の意図も踏まえて、はい。そうですね、本当に意図も踏まえて、はい。ああ、そうですか。いや、本当に、うん、どんな感じなんですか、京都は。京都、うん、京都はやはり結構衝撃的でしたね。あ、はい、そうなんや。はい、衝撃的。どういうところが。いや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 、まず台本の本読みの時に、皆さん結構棒読みでセリフを喋られたんですよ。まあまあ、フラットにね。フラットに。で、僕とかはもうがっつり感情を込めて、こういうキャラクターで。一発目からもうバッと。そうなんですよ。でも違うと。まず初めにセリフを均一に。言うっていう訓練から脚色というか色付けしていく。京都はっていうのはしようよ。で、言葉を大事にしよう。で、いろんな人に聞いたら、そうって言って言葉をめちゃくちゃすごく大事にされてるんだなって思う。そうね、結構あるかもね、そういうところはね。はい、思いますね。確かに。なるほど。あと京都はでも本当に観光いいとこっす。なるほど。まあ、でもそれはね、大阪からしたらちょっとね、そうあるよね。はい。で、このタイトル通りこっちを向いて緑。緑が入ってるんですけど、本当に京都緑色が多くて本当に。いや確かに最近のイメージないな。本当にあの文化というか、うん、あの文化というか地域に根付いててすごく考えられた街だなと思います。緑はどこ行ったの？緑も入ってます。緑が本当にたくさんあるんですよ。あ、そうかな。はい。だから本当にロームシアター京都に行くまでも本当に緑たくさんあって。はい、でもいい感じに山に囲まれてるのもね、まあね、まあそうやね、あながち間違いじゃないよ、うん、まあいいわ。そうですね、楽しめるんじゃないかな。そうですね、矢崎くんはちょっと変なんですよ。そこがいいんだ、ね、そうですね、痛いやつにはならんとこうと思います。いや、大丈夫すごく素敵な俳優さんですよ。何やん。怖い。ありがとうございます。抱きかかる。大丈夫。何が起きたかこっちが見えんから分かんなかった。何に起きてないとこでこうやって来る。割とガッツリ抱いてきよる。そう、まあ、まとめると本当に僕ペラペラ喋りましたけど、本当にあの大原さん含め、はい、劇団師匠のこっちを向いて緑、はいはい、皆さんにぜひ見に来てほしい。そうですね、はい、あのお客さんからもあったけど、フリップはやるの？フリップはね、あの大原くんがいつもあの講演中にフリップで自分の言いたいことをこう書いて、途中でこう漫談みたいな時間が流れる。いや、自分で喋ったら絶対誰かに嫌われるなと思って、嫌われたくないからもう喋らんとこみたいなとことがあって、まあ、今回はどうですかね、まだ作ってる最初なんでわからないですけど、まあ出てくるかもしれないし、出てこないかもしれないし、はい、まあ大原出ないですからね。そうなんです。私出ないから、ね、失礼しました、はいはい、あ、そうですか。そうです。本当だね。はい、あ、でもプロトテアトルの方とか。そうです。大阪の。そうなんです。 あじゃあ本当に大阪と京都の人が入り混じってますね。橋渡しにやりたいですよね。なるほど。はい、はい、こちら6月のですね、24、25、26、金土日とですね、5ステージお願いします。はい、土曜日の16時の回はアフタートークもあります。そうですね、はい、チケットはまだあります。あります。はい。はい、なんと、
すごい、30歳以下は2300円。そうなんですよ、ね、500円、あ、違う、500円ね。そうですね、一般が2800円なので、30歳以下500円安い、僕もギリ安い。そうです、そうです。はい、というわけで、ぜひぜひ見に来てください。新しいとこですからね。新しい、めっちゃ綺麗、超綺麗だと思います。周りもスタバとか、ツタヤとか、うん、美術館とか、すごいおしゃれなところなんで、ハイソサイティ、いやもう本当にアメリカみたいな感じですね。ロームシアター京都の1階に伝え書店っていう本を無料で読めるカフェがある。そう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 、伝え書店、伝え書店、いや伝え書店の方ではないですけど、ね、世に知られとる、半分は聞いてたし。なるほど。というわけで、ぜひ見てください。はい、一段しようよ、こっちを向いて緑です。はい、貼っといて。わたわた、はい、ありがとう、ね、皆さん、飲みも大丈夫ですか。はい、うん、僕はもうちょっといただいちゃいますけど、いきましょうか。そうですね、はい。レッドブル大丈夫。レッドブルもいい感じですね。レッドブル大量にあるから、あの、ね、ありがたいです。レッドブルがね、冷蔵庫にパンパンに詰まってる夢のような冷蔵庫があるんですけど、ね、はい、よろしければ持って帰ってもらって、お土産で持って帰ってもらって、本番前といえばレッドブルなんで、そう、はい、ぜひ、はい、はい、でですね、こっからですね、ダダかぶりゾーンに入るんですよ。大丈夫、クソなんですよ、ダダかぶりなんですけれども、続きまして加藤さん、よろしいですか。あ、はい、ぜひちょっとチラシありましたら、チラシ1枚私に。はい、ありがとうございます。あ、2種類あんねや、すげえ、かわいい、すごい、はい、こちら畑岡自動車工業、これ1回目ですね。1回目です、はい、1回目です。ゼクシーナンシーモーニングララバイという公演でございます。こちら6月24、25、26、あ、かぶってですね。あらららら、すいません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 。ご、ステージ、インディペンデントシアターセカンド、で、公演がございます。はい、これはですね、あの、実は僕初演を見ておりまして、はい、あの、それもスペドラ、そう、あの、スクエエリアそうですそうされてる時に、はい、したことはあるんです。したことはある、はい、したことがあるっていう言い方は来るとは思ってなかった。そうですね、そうです、そうです。で、まあ、なんやろ、今回でいうステージタイガーさんの枠で、当時、ミジンコターボっていうのがあったんです。あ、そうか、そうか、そうか、あ、はい、座長、座長、座長ですよね、多分、座長、多分、多分、あのね、最近は不確定情報が多いんですけど、やってらっしゃいまして、で、その時の公演の、これ、はい、でもこれ再演というにはちょっと違いますよね。だいぶ作り直してるんで、なんかちょっと、あ、そうですか、新作のつもりでは、あ、あ、ということで、ゼクシー、ゼクシーも、ぜ、もう長いからもう全員にしようか、全員、ほんま、あのね、ツイッターでハッシュタグが流れてくるんですけど、この公演のハッシュタグがシャープゼーなんめっちゃ潔えやろ。これすごくいいハッシュタグ、ね、そうですね、みんな使うし、確かに、シャープゼー、これちょっとどんな公演かちょっとよろしければ。あの、女の人と男の人が結婚するまでの一生のお話ですわ、うん、で、あのね、漫画的な、まあ、作品の特徴だけ言うと、なんかエンタメやと思うんですけど、はい、エンタメって言いながらも、うん、割とね、2時間が限界ぐらいの、まあ、3時間やったり4時間やったりとかいうお芝居もあると思いますけど、まあ、それぐらいの耐久性のあるお芝居の中で作品作っていく上で、やっぱりどっかの電車がすごい。そうなんですよ、ここあの、すぐそこに電車乗ってますからね。ね、これこの後も何本も撮りました。なんか例えばエンタメとかやったら場所を飛ばしていくとか、そういう技法で作られてるような作品が多いんですけど、はい、時間飛ばしまくる作品なんで、若い男の子と女の子がジジイババアになるまでやります。はい、そうですね、はい、で、あの、女の子の方のピンク色のやつがね、まあ、ゼクシー的な感じでさせてもらってあのゼクシー、あー、はい、あの有名なゼクシー、あれからもろてですけど、この、まあ、ヒロインにあたる女優さんが、はい、あの、その人だけが演じるんではなくて、で、作中であの6人の女優が代わる代わる、あの、
のリレーしながらやる、はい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 、形式なんで、ちょっとそこは面白いかもしれないですね。なるほど。まあ、一人の役柄を、まあ、世代に分けて。そう、そうです、そうです。めっちゃ出ますね。はい。役者から、子供から、演奏する方から、ね、劇場プロデューサーから。うまい。もうびっくりした。あゆうちさん出るじゃないですか。そうなんですか。みんなご存知のあゆうちさんが。インディペンデントシアターの劇場さんですよ。そうです。すごい。すごい。あゆうちさん。あゆうちさん、どの役やんねやろ。あゆうちさんは、まあ、僕みたいなね、お楽しみに。そしてあの、バイオリンのね。バイオリンの。バイオリンが、途中とか、まあ、要所要所に入ってくるんですけど、それもね、かなりこう、グッとくる。あと、あれですよね、まあ、僕はあの、当時からの上原さんが、はい、いつもあの出てて、で、前僕が見た時は上原さんがすごい印象的な、あの、イケツオギなのね、イケツオギなの、上原さんがすごい印象的な役というか、あの、グッとくる役をやってらっしゃったんですよ。グッとくる役ですね。いや、あれグッとくる役でしたね、ほんとなんか。彼の割とリアルな情報が芝居中にも出てくるんで、はい、はい、そうですね、あのプライベートが丸分かりそうですね、半分ぐらいちょっとはみ出したはみ出した、ね、はい、というわけでこちら片岡自動車工業第1回公演でございます、なんとですね人生のパートナー割というですね、ものがありまして、まあ、前売りは3300円なんですけど、これ人生のパートナーとくると6000円で1人3000円で、おります。これちなみにどんな割引というか、いや、あのマブダチですよとか、あの、はい、夫婦ですとか、あの、この人じゃなきゃみたいなとか、ペアルックで来てもらえると安く、ただのペアチケットです。ただなんか証明とか言わない、マブダチの証明みたいな、一応受付の人には言わないと厳しい制作によるの第三者の入国審査みたいなやつがあるわけですね、はい、第三者の目でお前らをマブたちがどうかとか、そこまで厳しくないですよね。そこまで厳しくないそこまで厳しくないので、ぜひご活用ください、はい、というわけで、これまあだからその前は劇団でやってはりましたけど、はい、今回はもういわば一人です、一人ですよね。サービス人です、だから寂しいですか、やっぱり。僕は今劇団をやってますけど、なんか誰もいないなって稽古終わったらちょっとで主催主催同士そうですね、うん、まあどういうもんですかね、稽古は。今から俺らにも待ってるかもしれない、こういう未来が。いや、いいとこと悪いとこやっぱそうですよね、そうですよね、怒られないっていうのがいい。なるほどね。いや、ほんまにね、そうなんですよ。怒られるんですよね。怒られるでしょ。怒られますよ。怒られますよね。喧嘩めっちゃしますもん。怒られますよね。そうそうそう、ね。僕はあの人とよく、きつそうなんですね。きつそう。きつそう。そんなことないですよ。仲良く喧嘩しますよね。怖い怖い。やばいやばい。どうしようないですよ。そうですね。仲良く喧嘩してる。仲良く喧嘩。あ、いいと思う。ちょっと、まだチケットございますか。チケットまだまだあります。まだまだ。じゃあ、ぜひ、こちら、ゼクシー・ナンシー・モーニング・ララバイ、略してゼ。素晴らしいな。素晴らしい。潔い。こちら、前売り3300円で、人生のパートナー割、6000円でやってますので、ぜひインディペンデントシアター、セカンドと、そしてロングシアターね、そうですね、はしご、はしごできるのかな。僕らね、ちょっとへんてこな時間割なんですよね。あ、そうなんですか。そうなんですよ。僕らがね、でも24は15時、19時とかで。あ、じゃあいけますね。あ、24は15時、見て19時いけます。あ、ぜひね。25日はね、12時、16時とかなんですよ。あ、全然いけますね。おお、素晴らしい、はい、ちなみに日曜日は、日曜日が、ね、16時だけです。あ、じゃあいけますね。あ、素晴らしい、日曜日12時公演もありますから、うんうんうん、ちなみに上演時間はですね、これチラシに書いてあるんですけど、1時間50分予定しておりますので、まあ1時間ちょっと
1時間かかるかぐらいで多分行けるので、そうですね、はしごは全然できますので、はい、よろしければ、3週目の週末、なんかどうか行く予定ないぞという方はぜひ、はしごしてみてはいかがでしょうか、はい、というわけで、こちら、2枚とも買っといて、はい、ありがとうございます。はい、はい、お願いします。はい、ちょっと僕は一回ガソリンアルコールのことをガソリンと。はい、でですね、まあ最初にですね、言いましたけども、どんかぶり祭りでございます。というわけで、劇団未来さんの公演をちょっと紹介させていただきたいと思います。はい、すみません、チラシ1枚。ごめんなさい、折ったチラシ持ってきちゃって。まあ、全然。はい、これ、その頬で、劇団未来第130回公演。すげえ。130回公演。大先輩や。申し込めて。第1回の一番赤ちゃんみたいな第130回公演、第40回大阪春の演劇祭りに参加させて、その方、熱戦に焼かれというですね、公演でございます。作が、古川さん、あの東京のトムプロジェクトっていうところの、はい、に所属してはる劇団チョコレートケーキ、はい、というところの中の作家さんでもあり役者さん。ああ、チョコレートケーキってコリッチとかで有名ですよね。名前聞く。大賞3回取られてますね。ね、はい、でこれがですね、これまた6月24、25、26と、A キャストの公演がありまして、でその後7月1、2、3、金土日と、まあ2週末にわたって公演があります、ね、はい、A キャスト、B キャスト分かれております。はい、実はですね、全然つながりがなかったんですけれども、我々新ちゃんと、なんとこのですね、事務所と、未来さんのこのスタジオがですね、歩いて1分近くからね、近い、めっちゃ近いんですよ。で僕らここの事務所を構えまして、ほんで、あれ、あのさ、セブンイレブンの横にさ、劇団未来さんのスタジオあるでって、おうおうおう、ちょっと見てみようかっつって、ほんでしばらくこう様子を伺ってもうその頃には大先輩って知ってたんで、で、僕らがですね、ゴミ捨てを一旦して、そしたら、池田さんに話しかけていただきまして、で、あ、よし、じゃあもう宅飲みに出ていただこうと思ったら、それでセブンイレブン行った次にこうちょっとこう前を見たら、この第130回のあの情報が出てたので、あのディレクターのね、川原さんと行くというちょっとこう二の足を踏みながら声お声をかけさせていただいたという次第でございます。はい、よろしくお願いします。初めましてなんですよ、本当だと思います。本当に、はい、ご近所付き合いをこれから、はい、はい、質問いいですか。あ、はい、劇団としてのキャリアは何年ぐらいですか、130回公演って。これがですね、あ、54年目54年目あ、ここにいる誰も半世紀すごい、すごいな、戦後、そうですね、戦後すごい、死がもう支えてきた人がもう80歳になってて、はい、劇団で、でだから最初、最年少が30代、はいはい、で上が80代、幅広い年齢層でやってます。すごい、そうなんですね。そんな劇団が実はあのうちの事務所にいるというですね、はい、ちょっとですね、これは一回 見に行かないとというですね感じでございまして、はい、まあこれはあ、ぜひじゃあ内容の方も、あ、ありがとうございます。1945年の8月に広島と長崎に原爆が投下されました。でそこで、もう傷、体や顔に傷、もう着せない傷を負った、原爆乙女
という女性たちのね、そのお話なんですけれども、原爆が投下された10年後に日本とアメリカの善意のある方々によってアメリカに渡米をして、でケロイド治療させてもらうことができたんですね。その実話に基づく物語なんですけど、ただ今回させていただくお話はその渡米までの経緯というのは一切カットしてしまって、渡米してから約1年後ぐらいにある女性が、まあ、25人行ったんですけど、その中の女性1人が手術中に亡くなってしまったんです。でその亡くなった日の夜の話だけに焦点を当ててお話が進みます。はい、はあ、それあ、じゃあ一幕もんですか。そうです、ね、あ、すごい。いや、これなのでキャストの出てはる人はもう年齢は幅広いんですか。いや、もうほぼほぼ同年代で、今回は。そうですか。それから今までやってきた中で女性だけで同年代でやるっていうのが初めてのことだったので、130回じゃない。1回ぐらいあるんちゃいますか。いや、ないそうです。ないんですか。130ってすごいな。いや、本当だってこの大阪春の演劇祭りも40回やってますからね。40年やってるんですよ。すごい。すごい。いやー、だからちょっと本当に大先輩でして、いや、でも私一番ペーペーなんですけど、いやいや、すいません。そうなんですよ。だからここにね、その超先輩が来た時に、僕が話、ここに、マジで、乾杯とか気軽にできなくて。ちょっと日和りまして、ぜひ池田さんにということで、お別れさせていただきまして、ちなみに僕ね、森野くるみさんとね、一、はい、回変な共演したことありまして、A キャストなんですけど、なんかね、大学の漫画学科がやる映画を撮るっていう授業があって、そこに森野さんと僕とあと2人ぐらいでキャストで出たんです。そうなんです。だからなんか変な映画が実はあって、変なじゃない、生徒さんが一生懸命作った映画の中で共演しておりまして、だから見た時に微妙に繋がっててちょっとびっくりしました。、ちなみにこれまだお席は、あ、一応半分ぐらいは埋まってきてるんですけれども、まあまだまだあると思いますので。毎回結構じゃあ埋まるってことですね、パンパンに。まあでも、満席で 4,50 あたりなのでキャパが全然ないので、まあでも、はい、なんとか支えられてきてます。というわけで、こちら劇団未来さんのですね、劇団未来ワークスタジオ、京阪野江駅か、野江内大駅から、が最寄り駅でございまして、まあほんまにここでずっとやられてるんですか。はい、たまにホールを借りてやったりもしますけど、はい、素晴らしいな、もしよかったら帰りに帰りに、この時間に行ってね、この時間に何もないですって。はい、こちら、その方熱戦に焼かれというですね、稲見良さんの第130回でちょっと笑いが出てしまったでございます。はい、金土日2回に2週に分かれて、公演しております。まだ、チケットがございますので、一般が3000円でですね、あ、大学生とそして70歳以上は2500円でございますので、中高生以下は2000円で見れます。はい、なのでキャパがですね、そんなに、多くないので予約してないとですね入場できない場合がありますので、ぜひ、予約してくださいませ。よろしくお願いします。はい、ちなみに池田さんは両方に出てますね。はい、ABキャスト、はい、させていただきます。はい、ぜひぜひ、見てください。今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあこれ丁重に貼っといて。かしこまりました。先輩は丁重に、まずではピンが使えません。A のりとかない、もうA のり磁石でここに。なんていう特別扱い。じゃあ一撃の文字を消そう。恐縮でございます。目立つと。はい、あら、すいません。このね、この地域の。いや、本当ね。演劇を支えていく。いつ菓子より持っていくかを悩んでたんですよ。ずっと気になってましたもん。ここに入居した時から
になる。下見来た時点でやっぱ電車から見える。あ、いつか大切に行こうねって。そしたらね、まさかゴミ捨ててるときに。大一声ファンですって言って声かけて。いや、そうなんですよ。しました。いや、ありがとうございます。本当にこれお声掛けいただいて本当にありがとうございます。ちょっとした演劇の街なんですね、じゃあ。微妙に、あの、劇場もありますね。スペースありますからね。エスペースもここから歩いて2、3分の方にありますから。ちょっとした演劇のとこじゃないですよ。そういうにはさすがに。そう。それを言うにはちょっと希望的に。いや、ちょっと暑いなと思って。いや、この未就感と。このストリートに、ね、全部あれ、ご近所感がいいなって、ちょっと聞いてますけど。実は。はい、そして、なので、この未来さんの声がですね、2週にわたってるのでですね、これももちろん被っております。じゃあ、先に、先にじゃないか、もう終わりか。ラストですね。ラストだよね。まあ、うちの、そのさっき言った、あの、これですね。この手作りのやつがありますこれもまあ1、2、3でございますが、その1、2、3に最後、はい、どうぞ。はい、これもですね、言っていいですか、はい、劇団外箱町第114回です。すごいな、歴史的に。いや、嘘やね、外箱町が負けるとは。なかなかね、なかなか負けないよね。3桁っていうのがもうまずびっくりなのに、まさか負けるとは、この時以外だったらボロ勝ちやろ。今月以外だと劇団ソワーゴージ第114回公演五右衛門でございます。はい、これね、外場さんといえば年に1回夏に、そうですね、ここ5年ほどずっと大きい公演をボンと打ってますけど、こちら近鉄アート館でございます。これは、4月のですね、1、2、3、金土日に、5ステージはい、やります。まあちょっと先に言っちゃいますけど、あの、何ですよね、もう千秋楽がもう千秋楽が完売、完売してるんですよ。おー、さすがでございます。はい、なのでもう千秋楽、日曜日はもう売り切れでございます。えぐいな、えぐいましたよ、えぐいっす、なんでここ来てんねんって話ですから。いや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 、あの、114回やってるんですよ。先週はぐらいはパンと行きますよ。キャスト数が多いんだよね。キャスト数はね、あの、多いですけれども、なんとこの公演にもですね、うちの劇団の竹村慎太郎が出演しておりますね。しかもこの間もう発表されたので言いますけれども、はい、この五右衛門という作品のですね、竹村は五右衛門役です。おー、素晴らしい。なんでなん。いや、もう結構最初の段階で五右衛門やろうってなった段階からちょっと五右衛門役のイメージには、あの、坂田との間で上がってて、で、まあ、結局その結構似てとかどうなるか分からへんしってなって、で、実際読み入ってみたらやっぱりイメージ的にも竹村さんが、ありがたいなぁ、うん、うちとしては超ありがたいですけど、ね、なんかだって言っていいんか分からないですけど、言っていいんかな、昨年の秋の坂田さんに、あ、はい、なんか昨年の秋に別件で私坂田さんとお兄やんと会う時があって、うん、あの、外場の座長でございます、座長さん、はいはい、坂田さんとお会いした時に、来年はね、五右衛門っていう作品をやろうと思ってて、五右衛門をね、いや、竹村君にやってもらいたいんだよねってさっと言われて、で、あ、そうなんですねって、あんまピンときてなくて、その時は五右衛門という作品の五右衛門、これ主役でもない、あ、それはどうもって言ってて、で、後日竹村さんに、なんか、あ、来年五右衛門っていうやつやるらしいですねっていうのを、なんか主役とか伏せて聞いたら、はい、あ、そうなんや、もう一応声かけてもらってるけど、俺何役かなみたいな。もう多分主役。すごい、だから、ね、発表された時は、ついにと思って、ね、こちらね、本当になのでですね、これ一撃屋的にもですね、うん、ぜひ見に行ってほしい作品でございまして、力強く見に行ってほしい、もちろんその裏では我々、僕が演出してて、まあ、ディレクター陣2人、西文と川原が出てるので、うちの公演にも見てほしいんですけど、ぜひこれもはしごしてほしい。、ね、全力で。日曜日なんかはね、もう完売してますから、日曜日はうちに来てもらえるってもありますので、明るい、あずさみごしいこの無謀の賭けに来ていただくって言ってもありますけど、でもこれほんまにね、すごい英断ですな、ほんまに。いや、もうでも本当にもう知的にはもうその劇団員どこよりもお客さんにちゃんとお芝居見せて見ていただければ、それの方が圧倒的にいいので。志、はい、志。いや、でも、あの、
竹村さんは実は最初は5年前かな。そうですね、お寮このエンタメシリーズの1作目の時にオーディションで来ていただいて。そうなんですよ、はい、GH屋に戻っ1年ちょっと休んでて、戻ってきた年にオーディションを、はい、外場のオーディションを受けたりして、そうですね、そこから5年で主役を毎年出ていただいて成り上がり感がすごい。ニーヤンももちろん出てる。はい、出てます。ニーヤンは昔セコさんのマッシュアッププロジェクトの2回目に出てもらう、1回目に、あ、なるほど、ね、はい、見ていただきまして、はい、一撃はみんな大好き、ニーヤンというあ、ニーヤンおるね。もう結構参加した時点で、なんかよくわからないけど、噂になってた。そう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 、ニーヤンくんねん。なんやろ、これ。ニーヤンやで、これから、つって、はい、というわけで、じゃあ、この金堂の4ステージのみまだ。そうですね、一応、席はありそうですけど、でも、はい、毎年で言うとこれも埋まるもんね。そうですね、うん、最終ちょっとだけで、まあまあ初めてこの宅飲みでね、外箱町さんを知ったっていう方はぜひこれを機会に、売り切れる前に、予約していただけたら嬉しいなと思います。ちなみにお話の方はどんな、まあ、ご縁もの話でしょうけど。そうですね、まあ秀吉の治世下で、まあまあ秀吉が朝鮮出兵であったりとか、いろいろちょっと民に対して、民、まあ無駄に人質に刺したりやったりとか、ちょっと民の中で不満が溜まっている中で、五右衛門という石川五右衛門ですね、はい、大泥棒遺族が活躍していくっていう話になってて、まあ、その五右衛門と秀吉とかであったりとか、まあ、石田三成だったり、そのあたりの、まあ、よく歴史の中で名前聞く人たちとの間の関係であったりとか、で五右衛門が一体どんな人間であったのかっていうところに焦点を当てた話になってます。なるほど。日替わりゲスト、はい、金曜日のお昼はミサイルマンの岩部さんが出てる。そうです、ね、すごいですね。去年もだって島田珠代さん出てましたよね。去年千秋楽、はい、そうです、見ました島田珠代さん出てたって、めちゃくちゃおもろかったですね。いや、もう大変でした。むちゃくちゃやったね。はい、ね、お楽しみ。もうまだ発表されてない回もありますもんね。いや、ゲストさん実はちょっとチラシの方は間に合わなかったんですけど、一応両方とも発表されてまして、一応金曜日の19時の回がさくらの稲垣咲さん、で千秋楽が、藤崎マーケットさん。すごいな、はい、で森田真理子さんと相谷真也さんも出ますと、はいはい、というわけで55分、よしタイムテーブル。というわけで、こちら劇団外箱町のですね、こっちが130回、こちら114回公演です。五右衛門でございます。近鉄アート館です、はい、金土日と、3日間で5ステージありますが、日曜日はちょっとごめんなさい、もう切れてますが、土日まだ金堂とまだチケットあります、ぜひぜひこの機会にご予約くださいませ。ます、はい、ちなみに上演時間はもう大体2時間前後になるかな、はい、2時間前後を目安に、予定立てていただけたらなと思います。ごめんなさい、ちょっと聞きそびれたんですけど、上演時間と90分です。90分ですね、はい、はい、ちょっとさ、もうじゃあ私が入りましょう。お願いします。はい、ちょっとまとめ、こちら無名国企画90分でございます。シアトリカル大手にて、6月の10、11、12日、はいはい、でございます、はい、そして、翌週この3つの公演がございます。劇団修了のこっちを向いて緑、これは、100分でしたっけ。100分ですね、はい、100分でございます、はい、京都のロームシアターでございます、はいはい、そして、こちら、大阪の日本橋の、インディペンデントシアターセカンドにて、ゼクシーナンシーモーニングララバイ。いや、空で。はい、空で空で見てた。いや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 、空で言います。ゼクシーナンシーモーニングララバイ。あ、空で、はい、珍しいことです。いやいやいや、略してゼこちらも、こちら1時間50分、110分、はい、でございます、はい、そして、それもまた裏で、始まるのですね、こちら劇団未来さんのその頬熱線に焼かれ、ちなみに80から90の間ぐらい、80から90分ぐらいの間、まあ、ただ90分ぐらいで予定を立てていただけたらなと思います。はい、そして、まあ、2週にわたるのますので、7月1、2、3にもありまして、こちらも7月1、2、3に
劇団そば外場小町さんの114回公演五右衛門がございますが、2時間前後を予定しております。それから一応もう一回最後にもう一回だけ我々も、明るプロデュースというところでですね、僕が演出で匿名劇団の福谷君が作を務めております、あずさみこしいこの無謀な賭けというですね、決体な、タイトルの作品を7月1、2、3とやります。それから、9月、10月と我々、一撃屋の公演がですね、秋の勝手に演劇祭りという勝手に我々が2作品やりますので、これもよかったら、キャスト募集とかもしますのでホームページ見てください。というわけで、はい、以上で。おー、実は終電が、そうなんです。すいません、京都なので、そうなんですよ。迫っておりますので、今日はタイムで、延長なしで、終わりたいと思います。はい、何かよろしければ一言ずつ、はい、いただけたら。いや、そうですね。まあ、今日は呼んでいただいて本当にありがとうございました。なんか、僕らに、はい、ありがとうございました。ぜひちょっと京都にも、大阪の皆さんにもご来ていただきたいと思ってますので、よろしくお願いします。はい、はい、じゃあ、ニアン、はい、まあ、今回、この五右衛門でエンタメ時代劇シリーズ5回目になるんですけども、まあ、1回目の量から順々に積み重ねてきたものをさらにスケールアップしてお届けできればなと思ってますので、結構見てるけど、やっぱ徐々に面白くなってるもんね。はい、もうダンスにしろ、縦にしろ、芝居にしろ、ちょっとどんどん積み上げていっていいものを見せれたらなと思いますので、ぜひぜひお越しください。はい、では、ショーマさん、はい、はい、これ以上ないぐらいの陰鬱な作品を映す作品おりまして、私がちょっと演出やって、主演やって、わけわかんない。主演もやってるよ。ちょっと意味わかんないんですけど、ちょっと頑張ってるんで、よろしければ見に来てください。はい。はい、では、池田さん、お願いします。はい。劇団美大はどうしてもちょっと年齢層の高いお客様が多いんですけれども、ぜひこれを機会に若い方々にも来ていただけたらと思いますので、一度興味を持って見に来てください。よろしくお願いします。はい。ありがとうございます。じゃあ、片岡さん、お願いします。片貝奏者工業は今回が初めての公演ですんで、何も読めてないんで、できるだけ来てください。できるだけ。確かに。はい、じゃあ最後、岩崎くん、何か。あ、僕、うん、はい、まあ、お菓子食べる暇なかったんですけど、それぐらい楽しいユーストリーム一撃の匠6月号、いや、マジ来れてよかったです。はい、今自分と話したんですけど、本当に自分と話した。いや、本当にたくさんの舞台が6月、7月で公演控えてますんで、皆さん演劇好きな方もそうでない方もぜひ劇場に足を運んでください。お願いします。はい、公演情報はですね、一撃のツイッターに全部まとまってますし、各劇団の名前で検索したら多分出てきますので、よかったら見てください。はい、では、一撃の匠これにて終わりたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。おやすみ。毛がな、ふわってきてな、こっちに静電気でついてな、こっちに漏れてくる。漏れてるんだ。漏れ気味。なんか背景もあるよ。漏れ気味、漏れ気味。大久保さんがただの素やね。素だから、うん。それがやっぱ、言ってることおったら、大久保さんのジーパンに毛めっちゃついてるけど。そう。これかぶってんの下まで行ってないからね。足りてないですもん。すごい。お母さん、うん、襟足すっきりやで。あ、いいやん。うん、あ、めっちゃいい。あ、いい。あ、すっきりしたね、あのと。竹村理髪店。なるほど。いや、いいですね。あ、そうなってきたらあれやな。ん？後ろだけ偉いすっきりしたな。うま。
上はいいんですか？上は、上はやめろ。なんでなんですか？聞くな。どこの？トップです。トップ。てっぺん。まあいいか上に。うん。でもどうなの？あ、ちょっと。ちょっとさっぱりして。割ときっちりやったで。あ、いい。いい。はいはいはい。めっちゃスッキリしたね。あ、僕も来てくれる。あ、山本、ちょっと待って、ゆっくり。ゆっくりな。このさ、ここに。ちょっと待って、ちょっと待って。あれ持ってきて、あの、ほうき、ちっちゃいほうき。ないね。ないね。なんでなんですか？なんであると思う？じゃあ、これにもかみに行ってください。座って、自分で。両方が。まず、ここに座る。ギリギリに座る。乗る、乗る。もうちょい乗る。もうちょい乗る。もうちょい乗る。いっぱい切ってほしいな。くしないか。いっぱい切るの？くし？あ、ちょっと待って。ちょっと真ん中。じゃあ、山本切るで。はい。はい。ちょっと、あの、端っこ、ちょっと持ち上げる人、ちょっと、いるから。はい、はい、はい、はい。はいはい、あ、いいね、あ、いいね、嘘だよ、わかる、嘘だよ、はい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 、あれ竹村さん、あれ竹村さん、今なん、まさかの嘘だよ、無邪気のおっさんのって、ちょっと待てよ、マジか、無邪気のおっさんに切られたら、無邪気のおっさんが割と切ったで、無邪気のおっさん、無邪気のおっさんな、今ジョーラで爆笑してるから、無邪気のおっさん。いや、これは俺やから無事入れらんねん。パールからいいけど。横になザクザク。すごいね。つまんだもんザクって。これお母さんがこの切り方したら、ほんまもんの喧嘩するやつやわ。ほら、虎狩りされたってことですか、もう。でも今、あのパイセンがちゃんと整えてくれてるわ。なんかあの、散髪屋さんと同じ感触する頭。本当。めっちゃボリュームあんな、お前マジで。めちゃめちゃ減らしましょう、ボリューム。てかめっちゃ顎にしましょう。スキバサミ、スキバサミいるレベルの髪の毛やな、お前。あの髪の毛を受けることだけに集中オッケーしないと、後々の片付け。もう山本君のお尻は死んだよ。山本死んだ。いや、もうお尻大変、今。いや、なんで家と家でやっぱ俺ぐらい行った方がいいんじゃん。いや、さっきまで笑ってた。よういかん、よういかん。いや、あの切り方だと久々に見たわ。なんかノリみたいなのって、つかんでもいい、確実に悪ふざけ。最後に竹村さんが止める前に掴んだ毛束信じられへんよ。それ行くんと思ったらさすがに止めてくれない、それはあかんって言って全然よかったな。いや、これすごいいいわ、いいわ、いいわ、よかったね。あ、いいわ、いい、あの、あれや、美容室とかでやる切り方、あの、引っ掛けてやるやつ、もっといいコメントある、詐欺、あ、それ詐欺って言うんですか、まあでも、つかみすり、それすごい、すごい、俺、どんどん髪の毛、ただただ、竹村さんの手先の器用さに、おおと思う時間、自分で切ってるから、リベンジしたくなってくる。え、その髪型も自分でやったんですか？これは違う。俺、リベンジしていいの？ダメですよ。俺は別にいいですけど、僕はいいって。